その先ほど昔の頃に戻ったという話があったんですが、はい、このご自身の中でどういったところが具体的にこう戻ったなって思いますか？やっぱりこの環境を変えたことによって、なんかこのハングリー精神じゃないですけど、まあ、この今までとは全く違う環境で、まあ、その練習環境もプライベートも含めですけど、まあ、そういうのがあって、なんかこの、まあ、失うもんがないじゃないですけど、なんかそういう気持ちのこのハングリーさを少し取り戻せてるかなと思っているので、まあ、そういうのをちょっと解放するのが楽しみですね。ありがとうございます。今回対戦相手の高木選手が結構試合決定直後は、まあ、挑発的な、はい、発言をしてきたりし、まあ、ちょっと試合前にピリピリする感じですけど、こういうのちょっと萩原選手にとっても久しぶりかなと思うんですけども、こういう試合前の雰囲気っていうのは、そうですね、久しぶりやし、なんかこういうメンタリティの方がやっぱ自分は力を発揮できると思ってるし、まあそうですね、久しぶりにちょっとこのいい気持ちができてるんで楽しみです。高木選手がライジンの動画の中で、はい、萩原選手と同じリック・オーエンスのスニーカーを持っているっていうのを見せてて、もう履くなよっていうようなことを言ってたんで、はいはい、負けたらスニーカー募集マッチするっていう、全然いいですよ。もうリックのブーツに興味ないし、もともと履いてなかったし、この小さいの何を取んねんよってやつ、実はそんなこっちも履かんきても折れるし、全然そういいですよ。わかりました、ありがとうございます。